群馬県道29号荒町、下室田線は、群馬県高崎市荒町から、高崎市下室田町を結ぶ県道である。以前は、高崎春名線という路線名であったが、高崎市合併に伴い現在の路線名に変更された。高崎市荒町から、高崎市役所前を経て、北高崎駅の前を通り、新越本線の踏切を渡って西北西に方向を変え、 カラス川の北岸を通って、下室田町に至る道路である。前線に渡たって、室田街道の愛称で呼ばれている。また、起点から、高崎市高松町までは、新ホニーロード、高崎市高松町から、高崎市大橋町までは、渋川街道、高崎市大橋町から、高崎市下小花町までは、京大前通りの愛称が、高崎市によって付与されている。 カラス川の南岸を通る国道406号とほぼ並行し、終点の過失多町交差点で合流している。ほぼ全線を通過するバス路線として、群馬バスの高崎駅境大前本郷室田春名湖線が走っている。高崎市役所本庁舎、群馬音楽センター付近国土交通省国土地理院、地図、空中写真閲覧サービスの空中写真をもとに作成。 ありがとうございます。